っとぐっちゃぐっちゃでね、恥ずかしいんですけどね、インバータスイッチ入れます。はい、インバータのスイッチ入れて、現在の気温は何度だろう、これ30度はいってないですね、27度ぐらいですかね。湿度が約 80% の27度ぐらいです。じゃあね、スイッチ入れます。はい、これでね、あ、現在のね時間も見とこうかな、ついでなんでね。時間は1時23分です。はい、これでスタートします。この上から熱気が出て、こっちからね新しい空気を吸ってます。機械を冷やすための空気を吸ってます。もうちょっと窓閉めてもよかったかな。はい、どうなることでしょう。20分経って、こっちの方が分かりやすいんでね、これが何度、あ、2度ぐらい下がってるかな、25度になってますね、20分で。そして、湿度が 70% まで下がってきてます。もうね、湿度が 10% 落ちましたね。はい、皆さんこんにちは。今日は白い作業着の桃猫です。結局いつもね作業着ですっていうのがね、これ空調服なんでね、これね、はい、空調服ないと死にそうなんでね、また今日も作業服を着ております。はい、で、あ、別にこれね関係ないですけどね、今日何の話かというと、こちらですね、このコンビニクーラー、シャープのですね、2011年に発売された、発売というかね、製造年を見ると2011年のモデルなんですけど、この、コンビニクーラーをですね、去年の冬にリサイクルショップで3500円で購入しましたので、これをねいつかはあの車につけようと思って、改造したいなとずっと思ってたんですけど、なかなかする機会がなくて、今回ねちょっとやって、今もうすでにね車の方につけてます。これ、キャンピングカーラクーンの中ですけどね、こうしてね、コンビニエアコンを設置しました。で今ね、バッテリーでやるとバッテリーがねもう上がりそうなんで、今仕方ないんでね、車のエンジンをねかけて、当然あの車のエアコンはちょっと止めてるんですけど、それで過ごせるかなと思って、結構ね車のエンジン熱くなってるんですけど、全然へっちゃらでね、今のところはね、この空調服も切ってるんですけど、全然普通に、過ごせるぐらいね温度が下がってますっていうのでね、まあ、今日これを作るまでのことを動画にしようと思って始めたんですけど、結局あんまりね途中も撮影してなくって、でこのオープニングの動画もね結局設置したところになってます。はい、いろいろやりましたけどね、まず最初こういうダクトもね段ボールで作りました。はい、もうこれねゴミになってしょうがないんですけどね、段ボールでやって実験してね、いい結果出たんでね、あとプラダンで、こういうプラダンで作って、最後はねプラダンで作ったやつにこの木目調の壁紙を貼り付けて一応完成させました。でもうね随分車の中に長い時間いるんですけどね、はい、なかなかいい感じです。すっごく冷たい風出てます。たまたまねこの買った機種が良かったみたいですね。いろいろこのコンビニクーラーについてね後で調べてみたんですけど、それとサーモグラフィーでねこの温度とかを見てみるとね、当然ここ冷たくて、ここも冷たいんですよね、こっちの空気の取り入れ口で、ここは暑くて、暑いというか後ろから風が出るところは当然暑くて、でこの横もちょっと暖かいんですよね。だからこっち半分にね蒸発器っていうんですかね、使い終わったガスをまたリサイクルするためのね、ところがこっち半分についてて、こっち半分が室内機というような構造になってたんで、室内機がこっちから入ってこっから出るということでね、で使い終わったガスを
冷却するのはここから風が入って後ろに暖かい風が出るということでね、ちょうど良かったです。なんでね、後ろの風をねこう外に今出してます。暑くなったやつ、こっちね熱い風が出てます。でこの熱い風の元になる風はこの下側のダクトからね外から吸い込んでます。この辺のね話を動画にしてます。ということで、本当ね今まで何度もねスポットクーラー実験とかねダクト実験とか言ってやってたんですけどね、やっとねこんな300ワット程度でね使えるものに巡り合いました。ただ炎天下だと多分無理だろうなって想像してます。それとあとバッテリーが持たないんでね、冷蔵庫とかつけてやって2時間ぐらいしかね持たなかったんで、ちょっとねバッテリーも傷むんで、まあ外部電源があるとこしか使えないかなとかね、楽に発電機を積んでまでっていう気はねちょっとないんでね、はい、この辺でね使う機会あるかどうかわかんないんですけどね、まあ一応大成功ということでね動画にしました。それではご覧いただけたら嬉しいです。あとできたらチャンネル登録もよろしくお願いします。シャープコンビニエアコンの軽キャンピングカーのスポットクーラーか、こんな段ボールでダクトを作ってやったんですけど、そしたらですね思わぬいい結果が出たんで、今回はねこのダクトを取り外してプラダンで綺麗なカバーを、カバーじゃないダクトですね、綺麗なダクトを作ろうと思います。ちょっとねこのラクーンの狭い中でね全部作業してますので大変ですけどね頑張ろうと思います。やっと段ボール製のものからプラダン製のものに、作り替えました。だけどちょっとですね大きさ失敗して、吸気の開口がですね少しちっちゃくなったんでちょっと心配です。はい、こうぐるぐるっと回して今ねこんな感じで中にまだフィンつけてないんですけど、これがね最初の排気側ですね。これはほぼ同じ感じに作れたんですけど、これの取り付け位置を間違えてしまってですね、下側の吸気の方の開口がですねちょっとねプラダンと段ボールを比べるとちょっとねちっちゃいんですよね。吸気の面積とはほぼ等しいぐらいあるんで大丈夫かなと思うんですけど、ここにできた隙間もあんまり気に入らないんですよね。だからあとはねこのプラパネルを使ってここに、ね、この形の穴を開けてこれを窓にねはめ込もうかなと思っております。はい、そしてこれねあんまりにも不細工なんでこのですね粘着シート、木目粘着シートを、貼って最終的には仕上げようかなと思ってます。結構ねこれ時間かかってます。はい、非常に疲れました。もうね現場合わせでずっと作ってるんでなんか変な歪みもありますけど、まあ大丈夫かな。はい、もう一頑張りします。はい、ダクトがやっと完成しました。結構時間かかりました。最初はこの段ボール製から始まって、そしてプラダンを一生懸命切ってですね、テープでこのプラダンでね加工して作りました。そして最終的には木目のこのシールを全部にね貼りました。ということでねこんな感じで仕上がりました。ちょっとね超広角で撮ってるんですっごいいびつな感じに見えると思うんですけどね、かなりねコンパクトに仕上がりました。あとねまた中にこうフィンをね入れようかなと思ってますけどね、はい、とりあえずこれでね運用してみようかと思ってます。はい、ちょっと普通倍率で見たらどんな感じなのかな、大丈夫かな、
ちょっと離れて、もうラクーンの中が作業室になってるんでね、もう大変な状態です。はい、やっぱりちょっときついな。こんな感じでね、これね、全部ねマジックテープで留めるようにしてるんで、普通に取り外すことができます。そして、こっちがね、機械を冷やす方ですね。圧縮した使われたガスをね冷やすための、室外機に当たる方側についてる熱交換器の、空気取り入れ口です。そしてこの上側がこの辺りから出るんですけど、普通ここから出るやつがこう、熱気ですね、熱交換器を冷ますのに使った、温風がここから出てきます。この辺りからね出てきます。そしてこっちは外の風を取り入れて、この暖かい風というかねの元になる、熱交換器を冷ますためのものです。はい、この11年式のねこれ3500円でね、去年ですね冬に購入したんですけどね、たまたまこれ良かったです。構造がね、なんかこのコンビニクーラーもねいろんなタイプがあって、このクーラーは、こっちの半分に、エアコンの室外機に当たる部分があるんで、その風の取り入れ口と出口を外に出してやればね、もう普通のエアコンのような感じになります。で実際室内を冷却するのはここから室内の風を取り入れて、ここからラジエーターを通って冷まされたものがこの吹き出し口から出てくるような感じで、これ今上向いてますけど、こうねまっすぐ向きます。で室内をこうここから循環させて、冷やしながら、この機械自体はここからこっちに、こっちからね空気を取り入れて、ここから暖かくなったのを出すということで、でこれ本当にねちょうどウィンドエアコンのイメージになると思うんですけど、室外機と室内機がねうまく分かれてるタイプなんで、本当に改造なしでね、ダクトをつけるだけでかなりいい感じでね冷やすことができます。あとこの部分をですね、窓の方にね取り付けて、これをね窓から出すように、黒いプラパネルを使って、窓をね塞いで、この開口を設けて設置してみようかと思います。一応ね、そこの窓でねカーテン閉めて実験した時はかなりいい結果が出たんですけどね、はい、今度はね後ろの窓を使って、テレビがあるところあたりにこれを設置して、外気を導入しながらこう機械を冷ますというダクトをね取り付けようと思います。このダクトをね外に出そうと思います。はい、で網戸がねあるんで、まあ網戸の内側に黒いプラパネルをつけてやろうと思います。はい、ということでね、普通なんかねスポットエアコンでね以前も私も何度かね、挑戦したんですけどね、680ワットぐらいのスポットエアコンを持ち込んで実験したりとかねやった時も外気温まったのを外に窓の外に出して、冷たいのは車内にっていうことをやってたんですけど、温かいのを出すとですね、外に出すと車内の気圧が下がってしまって、どこからともなく多分ね温かい空気が入ってきて、全く車内はね冷えないっていう現象が起こってたんでね、今回はね、ここから空気を外の空気を取り入れてここから出すということで、全然車内のね、空気圧に、影響しないんで、なんかねいい結果が出たんじゃないかなと思ってます。全くウィンドエアコンのね仕組みそのままという感じでねやってます。はい、ということで、今からねまたパネルの方を取り付けて、パネルに穴を開けて取り付けてみようと思います。もうラクーンの中ねぐっちゃぐっちゃです。今ですねリアパネルに、こっちのねもうぐちゃぐちゃですけどね、こっちの、リアウィンドウにこの黒いパネルをつける作業をしようと思うんですけど、あんまり暑いんでねちょっとねこれを
サイドの窓にこう網戸のところからこうね外に風を出して、こっちでね外の空気を取り入れて、ここから室内の空気を取り入れて冷たくして、はい、エアコンとしてちょっと使ってみようと思います。まあわざわざこれ使わなくてもね、車のエアコンかければいいんですけど、ちょっとね、これ使いながら、作業を進めようと思います。やっと切り出しができました。これを今からはめてみてみますね。はい、ここね横つないどけばよかったなってちょっとね思いましたけど、まあこれがまあ本当の寸法なんでね、切ったんですけど、切らない方が良かったかなってちょっとね思ってます。はい、入るかな、入るだろうな、多分入ると思うけど、ちょっと片手は辛いけど、あ、いけそう。あ、下側が折れる。せっかく綺麗に作ったのに折れそう。はい、よいしょ、ごめんなさいね、カメラがちょっとできないんで、よいしょ。はい、ちゃんとまだはまってないな。あ、はまった。はい、よいしょ、もっと上かな、これがね。はい、ちょっとテープで留めないといけないんですけど、まあこんな感じかな。はい、これでね一応できました。はい、隙間もほとんどないんで、これでいい感じじゃないでしょうか。楽めっちゃくっちゃですけど、一応コンビニエアコン設置完了です。今コンビニエアコンを停止して水のタンクを出してみました。2時間ぐらいに、運転してですね、今水タンクがもうすでに、これどれぐらいかな、満水で1.8 リットルなんで、まあ 0.8 リットルぐらいかな。でもあの上まで入って 1.8 リットルなら、まあ、約1リットルかな、かなりのね水を水分をね除湿してくれました。さすが除湿機ですね。はい、まあこれプラズマクラスターもついてるんで、まあ、カビとかのね、防止にもなるんで、結構ね、まあ3000円でこれ買ったんですけどね、いい買い物をしたなと思います。